ナギです。この頃目がしょぼしょぼして、しんどいとかばっかり言ってました、ごめんなさい。まあ、ほんで、あ、俺の年にしたら LINE で揉む携帯漫画にハマってしまって、前も言ったけど、もう昨日も夜3時まで寝れませんでした。まあほんの1時まで、寝ようと思うんですけど、まあその次その次が回がちょうどいいとこで終わるので、読んでると次どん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 で、僕歴史ものが好きなので、歴史ものと冒険ものが好きなので、で次どうなるか、このこいつがどう成長するかとか見てたら、だんだんと歴史が、まあ、そんな感じで、もうほんで仕事してないから、次の日、まあ、多少寝てもいいじゃないですか。でも出れないんですけどね。まあ今日はいつもよりもちょっとよく寝て6時半頃まで寝てたので、マシかな。3時間半ですから目が痛いわ。そしたら今日ほんでまた天気悪いでしょ。もう曇ってるし、もうあと1時間ぐらいに雨降りますって言ってるしね。こんな時はめちゃくちゃだるいですね。もうやばいですね。まあ話は飛びましたけど、まあ五木さんの歌を歌おうかなと思います。演歌の歌のリクエストはたまにあるんですけども、まあ僕もリクエストないとなかなか演歌歌えません。基本的にポップする時です。まあでも演歌もいいですよね。前も言ったけど、ユーザーの方は僕より年上の方が多いので、演歌も好きな人も多いんじゃないですかね。ながらが演歌いきますね。久々に、水にきらめくかがり火は誰に思いをもやすやら、あなた優しい旅の人、おった人よの情けを乗せて、心任せの浮かい船、好きと言われた嬉しさに酔って私は燃えたのよ。あなた姿見たい人、肌を寄せても明日は別れ、窓に夜明けの風が吹く。添える
定めと知りながら今は他人じゃない二人あなた、あなた、私を泣かす人枕さみしや鵜飼の宿は朝がしらじら流らが長良川演歌でした。ゆつきさん、いいね。日本の情景が浮かびますね。マギでした。ぜひ登録もしてね。See you.